文科省は本当にひどいですよ。ですよね。俺は文科省解体するの結構簡単でね、あのね、これはね文科省経由で補助金を流すからみんな文科省を見るんですよ、ただね教育の補助金の流し方っていろいろあってですね、これあの保守系の人で嫌いな人もいるんですけど、バウチャーってやり方があって、バウチャーって直接文科省に補助金を与えて文科省が配るんじゃなくて直接学生に配るやり方、それで定型的にはね直接学生に配れるんですよ、今ねマイナンバーもあるでしょ、直接学生に配ったら文科省は誰も見向きもしなくなる。なるほど、でそういうふうにした方がいいので、あとねやっぱり文科省以外にあの外部資金を、普通の大学ってね世界ではね外部資金が多いんですよ、それはね、それはねそっちの方がいいんだよね、だから日本もね実はふるさと納税制度なんでしょ、でこれはある自治体に給付したらその分だけ税金が安くなるんですよ、これと全く同じ仕組みを作ればいい、そうすると大学法人に寄付したら税金が安くなって仕組みつく、そうするとねその大学法人に寄付する人の方に大学の人が目を向くんですよ。なるほど、そうすると文科省いらない。なるほど、うん、だからこういうふうにした方のがあのフェアですね、はっきり言って世界の標準的だしね、あのだから文科省が裁量を持ってこのあなたの大学がこうです、あなたの大学がこうですって今ねそれで競争的資金って言ってね文科省の言うこと聞かなかったらダメだっていう話になるわけ。なるほど、それよりかはねあのねあの特殊化みたいにねあるその人に寄付したら OK っていう方のがね、まともだと思いますよ。もちろんそれで外部監査はしなきゃいけないんだけどね、でもね文科省経由でやらない方のが実はね健全ですね、そういう議論というのは どっかでなされてないんですか。全然全然、だからもう文科省の話で安倍さんが悪いって話するからこういう話になかなかいかない、いや安倍さんの安倍のセーダーズって人たちはどんだけ安倍さんが全知全能だと思ってる安倍さんすごい、あらゆることの背後に安倍さんがいるというのか安倍さんにきっと忖度されてるんでしょうか。安倍さんも聞いたことあると思うけどね、私も冗談でね忖度されてるんでしょうって言って、誰も俺の言うことなんか誰も聞いてくんないよっていつも言ってますよ、聞いてくれないからこうなってんだろうと。だからあのなんかね、だから消費税の話するんでしょ俺に言われてて、なんかのすごい大変なんだとだから、はい、自分で決めることはできないっていう感じで言いますよ、うん、消費税でまた視聴者の方に、質問がまたあります、来年でしたっけ消費税。来年10月ですね、今の予定では来年10月から消費税 10% に引き上げられますが、それによって日本は再び不況に突入すると思いますか思いませんか。1がイエス、不況に突入する、2がノー、いや不況には突入しない、この二者択一で質問をお願いいたします。お答えをお願いいたします。なんとか止めることは今の時点ではできないですか。もう全く着々と言ってるように見えますけど、あの止められるのは止められるんですけど、ある時過ぎるともうこれは無理だって話になるだけ。あの時というのは どの時、多分今年の年末。年末、それは予算編成との関係で、予算編成で来年 の税制改正大綱って作る、そうするとそれから以降はもうあの準備に入るんです。なるほど、なるほど、だから準備に入るとさすがにね、準備をやってんのやめるさせるのは結構大変なんです。なるほど、その前ということですか。そうです、今年いっぱい、だから9月の総裁選までですかね。総裁選の前、予想総裁選、総裁選の前です、そこで、まあ、決めないとなかなか大変です、ね、あれ不思議なのはですよ、もちろん誰があの総裁選に出てくるか確定していませんが、まあ、安倍さんはともかく他の方々は全部増税派ですよね。そうですね、あれは財務省が全部手を回してるっていう。もちろんだってあの本当に自民党で安倍さん以外みんなそうですよ、だから安倍さんは実は財務省が唯一あの釈服できなかった人なんですよ。なるほど、他の人はみんなしてるし、だから逆に言うと他の人のは私との関係を実は全部否定するような感じの人ですよね、あの要するに高橋さんと付き合ってると非常にまずいっていうふうにみんな言いますよ、それはそうですよ、財務省に悪いって言われちゃいますから。そうそうか、そうか、安倍さんだけ平気で、まあ、あのいろんな意見を聞かなきゃいけないなっていう立場ですよ。そんな財務省って怖いんですか。ああ、だからもしあれだったら税金やってあげましょうかって話ですよ。なるほどね、政治家なんて簡単でしてね、あの税金で脅すのは、あのね多分ね一番簡単なのは政治資金団体を払うのが一番簡単です。なるほど、あの政治団体あるでしょ、みんな持ってるでしょ、それの話を洗ったらすごくみんな大変になります。なるほど、はい、あ、じゃあアンケートの結果が出ました、消費税 10% 引き上げられた場合日本は再び不況に突入すると思いますか、イエスかノー。不況に突入するという方がこれ43人でいいんですね、43票、89% です。
にのそんなことはないという方が5票 10% いました。私の感覚的に言えばですよ、5から8に上げたこれだけ、経済成長が阻害されていたのを見るとあと 2% 上げて 10% になればもっと影響が当然拡大するんだろうと私は思ってますけど、それは高橋さんのご専門だからどうなんですか。それはあの増税してだけすればそうですよ。そうですね、だからよくだから安倍さんなんかに増税しても景気悪くならない方法を教えてくれっていうから、うん、結構簡単な方法あるんですよ、うんうん、どういうのがあるかというと今度軽減税率が導入されるでしょ、はい、で軽減税率導入されるんですけど全品目あの8から10に引き上げるんですけど、はいはい、同日付けで全品目軽減税率であの 10から8に引き下げる、はい、あごめんなさい、で全品目8から10に上がった時に全品目軽減税率にて8から10に引き下げる、はい、ちょっと今と一緒、それ どういう、ただ最初から引き上げなきゃいいじゃないですか。もちろん引き上げなくてもいい、それはそんなバカなことをしなくて引き上げなきゃいいっていうのはその通り、はい、でもどうしても引き上げたいっていうことで引き上げるのを前提として考えれば、はい、全品目軽減税率にすればいい、はい、これは私国会で言って真面目に話すとね、うん、その増税しても影響がないようなことを考えろっていうとこういう答えになるんですよ。なるほどなるほど。でもそれはそしたら引き上げなきゃいいでしょって言うけど絶対に引き上げなきゃいけないっていうの立場の人がいるわけだから、うん、消費税に関して言えばですよ、その5から8に上げるとき僕も安倍総理何度も高橋さんも一緒でしたよね、いろんな話をしましたけど確かヨーロッパとかイギリスでは一旦引き上げた消費税は下げたことがありますよね、うん、そういうことってのはやっぱ不可能なんですか。それは全部可能ですよ、はい、だから政治的にあのな問題しかないんで、はい、だからあのその政治的な、まあ、リソースをどこにどんだけ使うかって話だけだ、うん、で財務省っていうのはもう本当に政治的なあの人たちだからもう野党与党にかかわらず銃弾爆撃に全部根回しするんですよ、はい、だからこれが大変なんですよ、うん、だからそれがはっきりしたのがあれでしょ、消費税の引き上げをやめようっていうのを前の総選挙の時にやろうとしたらもう財務省動いて大変だったって、はいはいはい、だからあの選挙したって言ったでしょ、はいはい、正直に、まあ、そんなもんなんですよ、はい、そのくらい強いんですよ本当に。これあのあれでテレビで言いましたよね、なんかあの財務省は善意なんだろうけどもすごい動きって大変だったって話は。いやだからましたよ、ね、あの当時はだから総理の側は財務省はあの俺たちに政局を仕掛ける気かという態度です。そうそうそう、前の総選挙の、ね、前の、まあ、いつもそうです、はっきり言えば、はいはい、あの財務省って、ね、あのすごく政治的に強いからそうなんです、仕掛けるんです年中、うん、あの一次政権の時だってやってましたよ、うん、私は官邸の中にいた時にもう防戦大変ですよ、うんうん、でそれはだから安倍さんはそういうのよく知ってるから、まあ、そういうふうな行動をするのも知ってて、でも財務省の方を無視し全部無視して予算全部作るのも結構難しいんですよ、はいはい、だからしょうがないからある程度の話は聞きながらやってるって、そういう話らしいですよこれ、うんうんうん、今だから安倍さんその 5% から 8% に上げた後に、はい、財務省が持ってきた資料はほとんどの、ま、ことごとく間違ってたと、はい、自分たちの都合のいいようにしか上げてこないということを言って、はいはいはい、あと 8% に上げなかった時の方が経済成長率が増して、うん、かえってあの自然税収というか、まあ、増収になったんじゃないかと、はい、そういう見方を示してました、はい、その時すごいんですよマスコミもね、はい、だから5から8に上げる時にみんな悪くならないって言ったんですよ。そうです、ね、それでね、うん、悪くなるって言ったのはね、なんか安倍さんの前で本当に露骨に言ったのは何人かしかいなかった、うん、で私なんか数字で言っちゃったんでね、うん、上げたら経済成長率マイナスのこの回ですよって言ったんですよ、はいはい、それ当たりますよね、はいはい、だからそれ何もほっといたらそうなるのは普通に計算すればそうなんですけれど、でも財務省の息のかかったマスコミの人それとあと学者はね、うん、9割ぐらいはみんな大丈夫って言いましたよ、うん、だからそのくらいなんですよ。だからそのくらいの人を相手としなきゃいけないっていうことは大変なんだよ。まあ財務省が言ってることをだってあの国の借金 の議論も含めてだいたいデタラメが多すぎますよね。それもねデタラメを言う、うん、だって言うのも大変でね、うん、私なんかだから財務省の中にいた時に借金の1000兆って言ってバランスシートの右側だけの議論は世界で通用しませんよって言ったんですよ、うん、そしたらそんなの大丈夫だって言うんだけど、私はちょっとでもちゃんとバランスシート作りましょうって言うんで今から20年以上前に作ったんですよ、はい、そしたらそれ出すなでしょ、はい、私も役人だったから出さなかったですよずっと、はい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 、でそれを出さなかったんだけど小泉政権の時に入ったって小泉さんにこんなのありますよって言ったら こんなのあんのかって言ってね驚かれて、で私小泉政権の時に財務省に反して、ま、埋蔵金でね毎年予算を8兆円ぐらい出してたんですよ、はい、だからねそんなのあんのかっていうから、まあ、全部わかってますから、あの
国にありまして、実はこの資産と負債を考えると破綻しませんよ、うん、こと言ったんです。そしたらそれ出せでしょ、はい、出せんだよ、出せって言ったんだけど、マスコミに報道してないじゃないですか。そうなんです。で報道しないのは当たり前でしてね、あの要するに資料はもうその小泉政権の時に出せって言われたからホームページに載ってるんですよ、うん、でも記者レクしないから記者が全然記事書けない、うん、でそれはそのままでしょ。でも私それをバランスシート作ったのは私だし、それで全部説明できてるんですよ。それで実はこれはあのバランスシートってどんな企業もそうですけど、グループ企業でやらなきゃダメなんですよ、はい、でグループ企業でやると日本銀行入るんですよ、はいはい、それで含めたあのバランスシートで考えるともうその債務ゼロなんですよ。なるほどなるほど。だからねこれね、さっき私日本が財政が5年以内に破綻する確率は 1% もないと言ったんです、はいはい、それはそういうので分かるんですよ、うんうん、だからそれはあの私の言ってること嘘じゃないんですけどね、うん、でも全然破綻しないから、実はこれは消費増税しなくていいっていう答えしか出てこない。なるほど。そういうのにずっと嘘つくって、財政がってすごいこと言うんですよ。いや私それずっと、ね、20年以上、ね、言ってるんですよ。というのね、財務省はねインチキしてるのは私と絶対討論しない、うん、それ私先生だったから、うん、多分財務省の中で私に勝てる人いないでしょ。だから時々ねあるね国会議員とか何か使ってくるんだけど、そんなの破るの簡単ですよ、はい、絶対に来ないですよ、うん、だからこれいくら言っててももうさすがに間違いだったらね指摘受けるでしょ。でもね指摘もされないですよ。あの財権がまた情けないんですよ。だってあんなのしょうがないですよ。だってあの私昔財権の餌巻き係だったんだけど、餌巻いて記事書かせるのが、でそれに全部餌に餌付けされちゃってるんじゃないですか。餌付けされてるのが財権記者ですから、一応経済部の中では財権と日銀比べは一番、あ2つとも餌付けされてます。偉いっていうかエリートとされてるけど、とんでもないですよね。だけどね、あの話は本当に、だってそれだったらそのバランスシートに基づく財務状況の話って誰か記事書いたら、うん、書けないでしょ。書けないですよ。書け優秀な方がね財務省多いと思うんですけど、優秀じゃないよ。本音はその国益、いやでも我々のようなまあ一般の人、それは優秀って定義の問題で、はい、世界的基準から見て優秀じゃないですよ、はっきり。まあでも結局本音はどうなん、国益よりも省益ということなんですか。だって私みたく喋ったら、あの天下りもできなくなるし大変な目に遭いますよ、はっきり。で先ほど議論されて、まあね、高橋さんのあれには勝てないとおっしゃいましたけど、内心分かってるんですか、その自分たちが増税をしようとしていることが矛盾点と言いますか。分かってるけど、でもあの要するに増税したらね、あの一応予算が膨らんで、予算が膨らむと歳出権が膨らむから、要するにたくさんお金を配れるって、それだけのロジックです、はい、だからそれが消費税だから、それに基づいてやってるだけですよ。でもはっきり言うとこれね、非常にひどいことやって緊縮やってるから、はい、結構人殺してるんですよ、これはっきり言うと、これ殺人行為ですよ。私が思うね、ちゃんとしたマクロ経済運営しないってことは失業率を増やして、それで殺人っていうか、ね、自殺も増やしますから、殺人行為してるんですよ、うん、でそういうことをみんな分かってないんじゃないですか、うん、あの要するに財権の記者の人とかそういうのは、うん、結構ひどい話だと思いますよ、うん、だって今まであれでしょ、失業率っていうのを高めで放置してたから、やっぱり 2,3 千人の人は自殺せざるを得ないんですよ、で失業率と自殺ってすごい関係あって、はい、だから私なんか結構失業率、あ自殺者下がるの結構簡単だと言ったんですよ。それだから、うん、あのこれ民主党政権にもね、自殺者は3000人ぐらい避けるの今回政府できますって言ってあるんですよ、うん、簡単にできますけどね。だからそれ安倍さんがやったから、実は今失業率が下がって自殺者もすごく下がって、もちろん自殺っていうのはいろんな要因があってね、病気みたいな要因があるから、ここは無理なんですけどね、それ以外の経済的なところすごく結構下げられます、うんうん、それで あとね、失業率下げた時にあの、うん、犯罪率もすごく下がります、うん、これ分かってる話なんですよ、うん、だからそういうふうにやればいいんだけど、やらないで、それに財務省が緊縮ということで手を貸していた、うん、まあ、日本銀行も実は同じだったんですよ、はいはいはい、金融引き締めで、ね、手を貸していたっていうのが今までですよ、うん、だから分かってるか分かってないかって言われたら、分かってるけどきちんと言ったら不利になるから言わないって、そういうことかもしれない、うん、3問目、すみません、視聴者の皆さん、3問目があります。今年9月自民党総裁選挙を行われますが、現在の安倍総理、まあ、総裁ですね、総裁として参戦されるか否か、1がイエス参戦される、2がノー参戦はできない、このイエスかノーか、1か2かでお答えください。うん、うん、1が多い、まあまあ答え僕らが言っちゃうとこのアンケートの邪魔になりますけども、まあ対抗馬がそもそも どうなんですか、安倍さん、どうなんですか、対抗馬出れるの本当に。いやこれね、私まだ出ない可能性あると思います。ありますよね、正直言って参戦されない方法がわからないんですね、うん、
いや本当ですよ、今変えるって判断がもう意味が分かんない役じゃない役じゃない、もうそう出ましたね。49票 100% 参戦というのが出ました。ああもちろん政治には 100% ってのはないので、うん、本当そんなのかどうか別として、少なくとも理屈で言えば安倍さんの対抗馬っていうものは石破さんだろうが誰だろうがちょっと想定できないんですよ。できないでしょ。だから経済政策もあと外交もね、両方ともねできないっていうレベルになってるんじゃないですかね。今変えるという、うん、党内の地盤考えたって勝ちようがないんなんですよね。石破さんのところだって20人しかいないですよね、はい、本人除いたら推薦人19だから1人貸すんでしょ誰か。だから借りてくるしかないけど、それにしてもそんだけの話ですよね、うん、野田聖子さんに至っては20人の推薦人集められるわけがない、だから貸すんですよ。いや貸さないです。今野田さんに貸したってうまみない。前回で8人ぐらいしかいなかったと一応なってるけど、もう8人も怪しいもんですよ。20人なんてだって名前を貸せばすぐバレるでしょ。もちろんバレれば貸れ、その人は制裁を受けますからね。だからもう見え見えで貸すっていうことですか。だからこれはもう明らかに貸してるって分かるように貸すしかないでしょ。それはだから政治的にしないっていうふうには思いますけど、でもそれしかないでしょ。いやもうでも多分、うん、総理はもう誰も貸さないつもりですから、うん、それともう一人のその人気の小泉進次郎さんに関して言えば、僕は年齢が若いからというだけではどうこうという気は全くないんですが、しかしですね、あのままではもう私は10年経とうが20年経とうが小泉さんはとても総理総裁を狙えないんだろうと。ちょっと今のままではお父さんの影響を受けすぎますね。受けすぎてる。この間の新潟の時知事選はちょっとまずいですね。ああいう方がいかなかったですね、うん、あの要するにあのいろんな議論はいいんだと思うんですよ、政治家の中だからね、はい、ただしあの戦場の時には鉄砲は後ろから撃っちゃいけないっていうのがあるじゃないですか。それはあれやっちゃったらちょっとまずい、ね、だって党の筆頭副幹事長なのに、幹事長である二階さんから言ってくれって言われて行かない、ね、断るっていうのはこれちょっと筋が通らないんですよ、取らないし、お父さんがですよ、総理総裁経験者でまだ自民党員のはずですから、それが野党候補の応援って言ったら止めなきゃいけませんよね、まずそれが止まってないどころかすると本人も同調してんじゃないのと疑われますよね、明らかにね。今回あれじゃないですか、あの新潟県知事選っていうのはある意味で非常にねいいあの材料になったんだけど、はい、やっぱりあの一緒に戦うかどうかっていうところのギリギリのところじゃないですか。そうですね、その前議論はいいですよ、いくらでも、うん、でも本当に有事になった時にはダメですよ。ダメですよね、うん、だからあれで分かっちゃったんじゃないですか、ね、いやだから本当はそこが浅いなってことになったと思いますよ、うん。まあ、でも特に新潟県知事選は面白くて、はい、無党派層が与党候補に入ってるんですね。なるほどなるほど。これは結構今後のトレンドとして面白いなと思ってます、ね、あの昔のパターンでしたら、うん、まあ、空中戦やって投票率が高くなれば、まあ、野党有利というパターンだったんですけどね、はい、うん、今回全く違いますね。投票率空中戦で高くなってるんで、高くなったら若い人が行っちゃって、若い人が行ったら結構安倍さんの支持が多かったっていう話ですよね。それで言うとさ、11月に沖縄県知事選、はいはい、それはどう見てますか。これだって候補がまだ決まってないからね。ちょっとなかなか言いにくい、ね、保守がなんか分裂傾向だという、いろんな市長でしたっけ。沖縄の保守はいつも分裂するんです。分裂するからね、あそこもね、うん。まあ、ただ新潟県知事さん本当に大きくて、うん、あそこでその与党候補負けてたら安倍政権で参院選戦えないって声が上がったと思う。上がったでしょうね、うん、で野党は勢いづくと、うん、で空中戦しなかったらあの投票率があんまり高くならなかったらひょっとしたら勝てたかもしれないじゃないですか、ね、なるほどなるほど。逆にね、だからあれあのでも空中戦しかできないん で、うん、でも空中戦して投票率上げて負けちゃったっていうのはこれはね野党の人はどうしたらいいか分からなくなって、ね、野党の幹部がみんな入って、はい、入って盛りかけ盛りかけってバカの人ぞろみたいな念仏唱えてで挙句嫌われたと、うん、つまり今のやり方通用しないということは今回証明されたんですよ。そういうことですよね。ところが他にやりようがないから相変わらず一つのやり方に固執してるわけですね、うん、負ける人は負けのパターンに固執しちゃうんです。あの盛りかけっていうのは選挙もそう、もちろん国会でやるのそればっかり馬の念仏みたいなのやってますが、うん、まあ、究極的に要するに憲法改正阻止のために時間引き延ばし引き延ばしともうその一点なんでしょう多分ね、うん、盛りかけにそんな問題があるとは彼らだって分かってるんじゃないですかね。つまりもうそれで憲法改正阻止っていうのはありますけど、もう盛りかけしかやることがないんじゃないですか。やることがない、うん、だから私も白木なんて一生盛りかけって言い続けてる。来年も再来年も8年後もですね。それは私は結構賛成でしたね。あの盛りかけで本当はこうですよって書くと随分売れるんですよ本が、うんうん、もうずっと儲けられます。